こんにちは、松本です。ご無沙汰しております。今回はね、鎧について説明していきたいと思います。ここで問題を出させていただきます。それぞれ鎧2体ありますけれども、それぞれ1個ずつ間違いがございます。その間違いはどこでしょう。コメント欄に書くのはお控えください。こちらの方の鎧について、今回は説明していきたいと思います。撮影でね、僕たちが着てる時に大鎧っていう名称で呼ばれてる鎧になります。これについて説明していきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。大鎧は平安時代、鎌倉時代が全盛であり、馬に乗る身分が高い武士が来てました。当時の背景としては、戦場での主な武器は弓であり、馬上での一騎打ちまたは騎射戦が普及していましたね。大鎧の特性として、敵の矢を防ぐため重装なので防御力は非常に高いです。振り点としては、重装なので勝ち戦となると非常に動きづらかったです。また大鎧の着脱なんですが、大変なので家臣が主人を手伝っていました。でかい鎧なんでね、一人で着るのが大変なんですよね。家臣なんかがね、こういう鎧を着せてくれたりとかします。僕たちも撮影なんか行くと、小道具さんに手伝ってもらったりとか、後輩が手伝ってくれたりとか、小道具さんもね、自分の仕事があるし、後輩もね、自分の、鎧を着ないといけないっていう時があります。そういう時は自分一人で 着ないといけない。まあ嫌われてるやつはね、常に自分一人で着ていますけどね。何を言いたいかっていうと、僕たちは常に自分で、着れるような術を持ってるっていうことです。まず足元を守る防具を紹介します。毛靴、鹿やイノシシの毛皮で加工された履物、綱抜きとも言います。すね当て、その名の通りすねを守る防具ですね。内側の部分は、革や布地になっております。乗馬した際にね、馬を傷つけない工夫がされています。コテ、片口から手の甲にかけて守る防具ですね。大鎧の場合は左手のみ装着します。これは弓を射かける際に左手を守るためでもありますし、かつ袖が邪魔をしないためでもあります。ワイ立て、大鎧は着脱するために右脇が空いています。その空いた部分を補うのがワイ立てと言います。草吊り、胴から吊り下げられた部分で腰から太ももを守る防具です。大鎧が3枚、ワイ立てが1枚、前後左右合計4枚がついています。鶴走りの皮、胴の前面は丈夫とされた鹿の皮で平面に加工することで、弓を打つ時に鶴が引っかからないように工夫されています。九尾の板、左胸部に位置する一枚の板で、心臓を守るための強固な部位です。千段の板、胸部に位置する三段の小座で形成された部位です。三段の小座なので柔軟性があります。それゆえに右手で弓を引くとき、
太刀を振るときに阻害しない工夫がされています。大袖、馬上で手綱を持ったり弓を扱う場合は両手が塞がることがあります。そんな時、手立ての代わりになるほどの心強い防具ですね。敵の攻撃を受ける際は体をひねって大袖を駆使したとも言われています。兜、頭部上部を守る鉢と後頭部周辺を守るしころの2つから構成されています。鉢、上部は穴が開いており、烏帽子と髷を出すことで安定するそうです。前立て、兜中央に位置する装飾部位です。吹き返し、顔を守るための部位です。こちらも鹿の皮で加工されています。では答えです。ここと、こちらですね。今正しい形になっております。Vサイズって言われるかね、まあ一種類だけじゃないんですけど、まあ古いやつなんかだとね、ちょっと小さいやつとかあるんですけども、まあそれをみんな自分に合った鎧を選んで着ていたりとかするような形になっております。ちょっとここ話余談になりますけれども、あのうちの後輩がね、鎧を着て、落馬のスタントをやった時に、鎧のここがと自分の前のこの前はですね、ここでガーンっていったことがありまして、でそいつが、落馬をして痛いなと思いながら、お茶を飲んだ、こっからお茶が出てきたで、嘘つけっていう話をして、じゃあ味噌汁飲んでみるっつって、ふっと飲んだ、こっからわかめが出てきたって。何が言いたいかっていうと、あのまあ予測もしないようなね、怪我がある、波があるか、こういう肩とかついてるんで周りにこう振ったりとかして周りの人に当たったりとかっていう形で怪我をするっていうことがありますので、あの夜来た時は、十分気をつけて、お仕事していただくようにと思って、説明させていただきました。以上の点を踏まえて装着実践、いざ！
今鎧をつけさせていただきました。もう本当に、一人でつけるっていうことは、疲れます。皆さん時代劇を見ていただいて、こういうふうに着てるんだなと思っていただければ、幸いです。これからも若駒のチャンネルよろしくお願いいたします。鎧みたいなのと山中京都さん、難しいですね。いつかまたリベンジの機会があれば。打倒大鎧ということで、とりあえず大鎧とはどんなものか自分で実際に着てみました。いざ